あ、テンション上がるこれ。本当は水気を切ってって書いてあったけど、そのままいくか。うわ、うわ、めっちゃいい匂い。あ、テンション上がるこれ。これはテンション上がるわ。いや、これはうめえぜ、絶対。レバーをどっちかしたら焼くってより揚げるって書いてあったね。